何かわかんないけどめっちゃすごい音する。凍ってんのかなね。中でなんか凍ってんのかもしれないね。なんかすごい音するんだよね。なんだろう、ちょっとボンネット開けてみるか。母ちゃんがめちゃくちゃうるさいですよ。母ちゃんがめちゃくちゃうるさい。ちょっとね、原因が分かんないので少し様子見ないと分かんないですね。なんだろう。ということでちょっとね、またなんか分かったら動画アップしようと思います。なんか異音する。